お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですねこちらの高回転ロイジャイデッキやっていきたいなと思います。というわけでこの LSP ですね、新カードで、まあちょっと前に LSP 出たんですけども、まあなんか使われてないこともないけどそんな使われてるわけでもない、まあなんとも言えないね、まあ絶妙なカードでございますよというところなんですけども、まあ、1コスでね、まあ、悪くはないんですよ。まあ、なんですけど、やっぱ、近起動されるっていうデメリットがありつつ、まあ、使われるデッキがね、限られてる、まあ、などもあり、あんま使われてなかったものの、このロイジェイですね。はい、最近なんか、ね、いろんなロイジェイがあるんですよ。ゴースト型のロイジェイとかも、まあ、あるんですけども、この、LSP、ヒースピ型の、ロイジェイを、ベンザーリーデル選手、まあ、クララリーグとか、こう、見てる方だったらすごいわかると思うんですけど、まあ、海外のね、うまい選手ですね。プロ選手ですね。はい。まあ、ベンザー選手が、このデッキでね、マルチ爆上げしてましたね、トロ。まあ、なので、ちょっと僕もね、僕もね、というか、こう、今日はパクってね、ちょっと使っていこうかなと思います。危ない。これ多分間に合ってますね。よいしょ。え、待って、間に合ってなかった。最悪。で、まあ、回転が速いので、まあ、なんとかなるっていうね、感じでやっていくんですけど、まあ、攻めのロイジェイをしたときに、その後ろにまあヒースピをつければまあロイジェイが通るんですけど、LSP をつけるかどうかっていうところですね。なんかこう1コス2コスって強いからつけちゃおうってなるんですけど、つけすぎるとなんかね意外とコストなくて守れなくなったりとかがあるので、なんかほどほどにね、まあやっぱ攻めないといけないというところなんですけども、まあ LSP は結構なんか個人的には防衛のカードだとまあ思ってるんですよね。相手防白してきましたね。これ、なんか、ロケとかありそうなので、ちょっと削られてるサイドの逆にね、エロい展開していきたいなと思います。まあ、インドラとかですね、この、ね、タゲリセ、リセット系が LSP と、まあ、言っちゃえばファイブしかないので、まあ、相手がインドラとか、あとはコウモリとか、まあ、小物系がすごい大きい時には、LSP をね、つけていいと思うんですけど、それ以外の時は、別に LSP をつける、まあ、必要がないと言いますかね。そう、つけたところで、そんななんか変わんないんでね。まあ、様子見てちょっとつけていけたらいいかなと思うんですけども、ここはね、相手がトルネを裂いて、まあ、防衛破棄来ると思うんですけど、このコウモリとかは結構きついと思うんですよね。いや、でもいいや、SP? お、でも、いや、いい、頑張ってますね。で、一応、ウッドとか外れそうな位置にヒースピを出しつつ、あ、これ決まりましたね。はい、コウモリが、ぶっ刺さってますね。多分、あー、まあまあまあ、耐えられましたけど、相手はなんかこの無課金反撃ですね。あー、最近なんかね、僕の動画1試合目とか2試合目でね、対戦を諦めていく人がちょっと多いですね。メンタルがなってないですね。クララワって意外と最後の最後の逆転ってなんか意外とできるもんじゃないですか。なんか諦めなかったらギリギリ追いついてとか。なので、ちょっと皆さん諦めずにね、頑張っていただきたいですね。もうメンタルがね、甘い。本当に。この程度のね、ダメージで折れてるようじゃやっていけないですからね。はい。ってなわけで、まあ、このロイでね、今日やっていくんですけど、まあまあ強いですね。なんか、LSP がね、まあ、LSP ヒースピー、そしてコウモリですね。久々にいるっすね、コウモリ。なんかコウモリ解放されて、個人的にはね、結構弱いキャラ。ヒースピもいるし、なんか LSP もいて、たまたまついでに処理されるとかもあるんですけども。まあなんか高回転で出していけばなんとかなるかってやつですかね。意外と、なんか3つ強いっす。回転が速いんで、本当にヒースピ、コウモリタルで4枚回って、まあどれか1枚出せばいい感じ。なんかめっちゃ回転速いんで、マジで回転デッキですね。で、まあさっきみたいに施設系に対しては結構結露イジェイをして突破しますね。で、ここは逆サイドの位置にトリトン出せば、ほぐね、近起動できるんで、近起動していきます。よいしょ。で、端前キョスケとかされたら、まあ、ドンマイですね。まあ、それは本当しゃあないって感じで。で、これ多分 2.6 ホグかな、まあ、わかんないですけど、ほぐなので、もう結論しちゃいます。早いっちゃ早いんですけど、まあ、本当に、なんか、施設系に対しては、圧倒的結論ですね。まあ、ラバとか、まあ、なんか、そういう系のユニットには結論とかほぼしない方がいいですね。よいしょ、おう、LSP 型の26だ。え、ちょっと待って。LSP 強くね？ちょっと待って。今びっくりしたんだけど、俺のコウモリ全員怒りしちゃった。で、LSP つけたところでなので、一回ここはつけずに、え、これ一発？いや、強い。
で、回転が早いんでね、マジで。僕のこのデッキは。まあ、また結露でいいかな。で、まあ、コウモリエレスピとかで、次ホグ来たら守りたいですね。あ、一回受けから来る。あれ、トリテン、トリトンですね。トリトンで引っ張っちゃいたいですね。で、エレスピいるんで、コウモリちょっと待ちたいですね、僕としては。ワンチャンウッド？うん。よいしょ。さあ、ここは、引っ張り、あ、上引っ張って上。うん。で、大砲咲いて、この大砲が壊れたら、2周目ロー行きたいんですけど、まあ、倒が壊せそうなので行きますね。で、ここを、まあ、なんかこう、適当にね、攻めてあげると、相手としては、で、引っ張れ？え？引っ張らない。これ、スケが来る。いや、スケが来ると思ったのに、全然。あ、でもいい。いいヒースピ。え、いいビリビリ。いや、なんかね、こう、ウッドね、咲いた後に、こう、つけるだけでなんとかなる感じのやつですね。しかも、26に対して地味にコウモリ刺さるんでね。あ、さっきもなんですけど、さっき諦める人がちょっと多いんですよね。まあね、こう、いいんですけどね。なんかこう、普通にね、勝てるんで、嬉しいんですけど、こう、動画中とかだと、ちょっとね、動画映えがよろしくないっていうね、YouTuber あるあるなんですけども、ちょっと困っちゃいますね。まあ、ちょっとね、デッキ強いですね。これはさすがに、ベンザー選手が、多分ベンザー選手が考えたんだと思うんですよ。これでなんか、グロー一桁、世界ですね。グローバル。世界一桁かな、言ってた気がします。しかも、なんか6700ぐらいからこれ使ってて、7000いってたんですけど、1回か2回ぐらいしか負けてなかったんですよ。そう。やばって思って。何に負けてたかはね、覚えてないんですけど。まあ、ロイかな、ロイ対決かな。なんかいろんなロイジェいるんだよ、今の環境。さあ、で、ロイジェなので、まあ、キング起動されてもそんな痛くないっていうのがありますね。まあ、気持ちされたくないところはありますけどね。こう、トリトンの刺さり具合とか。お？なんだこれ？お、遅延クロスだ。いや、これ、アイスイズ咲いたんで言っていい気がするっすね。なんかアイウィズが強いんですよね、アイウィズが。いや、エレスピだ。待って、エレスピ流行ってる、流行ってる。流行ってる、流行ってる。え、ちょっと待って、うまい、うまい。さすがにうまい。え？さすがにうますぎやんけ。まあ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 。まあでもこっからですね、結露をするかどうかなんですけど、しますね。結露して、で、まあ結露するタイミング普通に逆サイ攻めクロスされちゃうと突破されちゃうので、まあ、逆サイ攻めクロスできないような状態の時に、結露をします。まあというのも、こういうトリトンとか流れてる時とかですかね。あで、あれは、どうなんだろうな。これロイで壊してもいいと思うんですけどね、一回ちょっと壊しに行って、トリトン、アイウィズ引っ張ってくんねえかな。さすがに。いや、これちょっと違ったかな。まあまあまあ。これでまあ防衛クロスは一旦コースター。ファイボでもよかったけど、まあまあまあ、一旦ね。で、攻めトリトンがすごい大事になってきますね、こっから。ロイトリトン組んで、逆サイもロイトリトン組んで、っていうのができたら全然勝てる可能性あると思いますね。アイウィズがちょっと厄介ですね。しかも僕の方がなんなら回転が早い。いや、これ結論言っていい気がするな。ちょっと怖いけど、まあ、回転早いし、いやー、LSP 押すな、押すな、押すな。押すな、押すな、押すな、ゆっくり行け、ゆっくり。気合で。いや、これね、頑張って耐えるしかないっす。耐えるというか突破する。うわ、めっちゃいいアイウィズだな、それ。で、これこっち行って、そうっす、2周目で、そう、刺すしかないっすね。で、どっちかに、そっちにトリネ使ったら、コウモリ無双。しかも、あのアイウィズをトリトンに引っ張れ。オッケー、引っ張った。そしたらもうこれ、スケの枠が LSP になってるんで、これはもう終わったっすね、相手。まあ、グッドゲームと、まあ、いう感じで、おーい、かっちょいい。いや、これはね、多分、強い。デッキが強いとしか言えないっすね、多分。こんなに、普段僕動画ここまで余裕でこう連勝することも、まあ、そうはないのでやばいですね。ちょっと待って、これやばいっすよ。負けないっすよ多分今。ね、めっちゃ強いですね。いや、ちょっとどんどん行きましょう。さあ、よろしく。まあ、何がきついんだろうね。なんか LSP 高回転なので、普通だったら、まあ、スパーキーとかもちょっとなんか厄介とか、まあいろいろあると思うんですけど、LSP がね、やっぱこう無限の可能性を秘めてるじゃないですか、今。小物に対して強いですし、まあ、空にも言っちゃえば回転早いし、なんかもう本当にね、可能性しかない。
さあ、とりあえず暇ですね。暇なので一回言おうね。で、ババコエに対してなんですけど、ババコエに対してトリトンとハンターが鬼強いですね。もう芋って攻めなきゃいいんですよ。マイナスケドラ型だと、こう、ロイジェで逆再攻めるとかもあったんですけど、ぶっちゃけ攻めなきゃね、負けないんですよね。で、こう、芋だけで、よいしょ。攻めなきゃ負けないとか言ってやばいかな。あ、待って、ベビー。ベビーだけやばいっすね。ベビーだけマジでやめてほしい。本当にやめてほしい。いてーで、まあ、これをもうちょっとうまいこと守れるっていうか耐えれるんですよ。なので、それを繰り返してたら、カウンターロイで GG っていうのがありますね。はい。なので、まあ、もう一回耐えますね。これ、ババコ置かれた時に逆サイロイ行くのが良くないですね。はい。もう一回耐えます。いや、さっきのなんか痛かったですね。ベビーのダメージで5、600受けた気がするな。あれなくしていきたいですね。で、これをベビーで受けられるのがちょっとだけ嫌ですね。ちょっとだけ。低めベビーから多分入られるんですよね。まあ、タルババ咲きつつ、まあ、トリトン。あれっすね。このリードラだな。LSP か。LSP の使い方はめっちゃ大事っすね。うまいこと使わないと。よいしょ。で、ヒースピで回復しつつ、コウモリが出てるんで、これ大丈夫っすね。オッケーオッケー。こういうので、もうロイ出すだけで、相手はきついけど、いや、ババコは地味に残ってんのはなんで、これでも言っていい気がするな。これ全部さすがにこんな残ってたら、で、なんかが来る？エレキか。おー、普通に、いや、でも LSP がなんか攻めても頑張ってますね。オッケーオッケー。で、ここでババコが壊れて、次ですね。めっちゃ流れはいいっすね。次の僕のこの攻めを相手さんはどう止めますかっていう話なんですよ。これね。はい。ババコは今ないですよと。まあ、エレキとかかな。4チャン引っ張る。いや、そっちかーい。ビリビリ？ビリビリでエレキまで。いや、やらねえか。あれ、なんか攻め下手くそか、俺。なんかもっとね、絶対いい感じじゃないですか、今見てる限り。これもうどんどん行っていい気がするな。今のは、これはアドを取ってるんで、この攻めをしますね。で、まあまあまあ、一旦、ババコが壊せれて、なんならこれ、ヒースピでちょっと稼ぎちゃおう。で、これ、ファイブボーイはもうワンチャンリっすね。うん。で、LSP とタルババで耐えれそう。いや、待って、逆サイトリドン？ヤンキー？ヤンキーしたけどいいよ。いや、いい。いや、これだってダメージ追いついてきて、相手らがちょっと遅れてるんですよね。多分、ついてこれてないかな。言ってババコよ。で、エレキかベビがいるんで、コウモリ追加ちょっとむずいな。うん。まあ、一回待ってね。待って、で、スケラ打たれたらファイボスかね。打たれなかったらいらないっすね。で、これ相手、ベビ添えた。やったっすよ、これ相手。スケラ打ちてんのか。うん。まあ、けど、耐えろ。耐えてくれ。神の LSP で。神の LSP で耐えろ。LSP 微妙。いや、ダメージ入ってる。いや、さあさあ、めっちゃいいぞ。めっちゃいいで、これ許容っすね。ほぼ許容して、右側に多分スケラがいたら、そう、打ってくるんですよね。で、これはもう本当に運ゲー。まあ、ぶっちゃけ運ゲーでしかない。運ゲーと気分。で、ここで攻める。よし。で、ハンター、待って、やばい、スケスケ。お、耐えた。いや、マジでワンチャンある。ワンチャンしかねえ。いや、ワンチャンもねえかな。うわ、最悪だ。うわ、ちょっと待って、なんで？うわ、あんなに綺麗に勝ててたのに。これ、ポイズンで終わったっすね。いやー、ちょっと待って。なんで？入りすぎか？なんか、いい感じにね、いい感じに耐えれてた説あったんですけど、いや、ちょっともう一戦いきますね。ベビー来て、ベビーにハンター当てるじゃないですか。で、まあ、コウモリで守るんですけど、ポイズン打たれて、まあ、エレスプとタルン流してロイ。守りすぎかな？結局、ポイズン打たれるので、コウモリは出せていいと思うんですけど、LSP と、LSP がね、多分1コス無駄になってます。あれ出してても、スケは1体処理できてるとかだったんで、あの LSP が多分攻めに回せてるっていうか、ワンテンポかな、多分攻めに1回早く。LSP とタルババやる瞬間に、やらずに1回攻めロイジャイしてからの LSP だけで守るとかかな。いやー、そんな感じです。多分守りすぎてたかな。いやー、悔しいですね。さあ、まあ、これ勝ってチャラにします。なんならプラスにね。さ
さあ、てなわけで LSP の使いどころがちょっと大事になってきますね。マジで攻めでも守りでもうまいことチェーンすれば1コスでも3コスぐらいの活躍しますし、まあ、1コスでも本当になんかね 0.5 コスてかもう1コス捨てるだけっていうパターンもあるので、これ1コスがやっぱね大事になってきますよというわけでね。さあ今回ミラーですね。今のところタルババタルババアイウィズで1コスを無駄にしないようにヒースピード逆サイドでね削っていきます。でまあチェーンスケラかな、チェーンスケラっぽい顔してますけど、でこれちょっと延命したのアイウィズだけ早く引っ張ってほしいな。オッケー、これ負けちゃうのかなハンター。まあ、よしとしましょう。で今回相手チェーンスケラですね。やば、ちょっと待ってさすがにびっくりした俺も。いやーこれやばいかな、ポイズン打たれたら終わる。ポイズン打たないで。でも相手もこのムートのねやつを守んないといけないから、よしよしよし、まあ、なんかもうちょいいい受け方できそうだったっすけど、小物しかいなかったんでね、まあしょうがないか、よく耐えた方ですね。逆に今回相手アイシーズベビームートなので、もしかしたらババコヤがねあったらちょっと吐きたく、なんか泣きたくなるっすね吐きたくなったらただの迷惑なんですけど、いやマジでありますね。でアイウィズ咲いたらロイっていいっすね。まあ、これもなんか僕のやり方なんですけど、アイウィズいないとロイが単純に止まんない、なんかこの楽に止まんないっていうのがあるっす。いやこれベビー来そうだな、ベビー来るだろうなと思いましたね。よいしょ。いや、耐えて。いや、いいね。いや、だから、コウモリがなんか、あれっすね。殴る速度、やっぱちょっと落ちちゃったんで、このスケラの受けに、前ほど優秀さを感じれないですね。これでも、ちょっとあだ取ってそうだけどな。で、攻めて、カウンター来て終わりそうだな。あれ、ファイブったら終わりそうなので、まあ、防衛ファイブでいいかなと思います。よいしょ。一応打っちゃっていいっすね。よいしょ。で、LSP を、うまい感じに。LSP なんと、待って、やべ、時おかしい、マジでおかしい。やばい。え？ああ、これダメっす、皆さん。スケラか？いや、ちょっとね、受けが下手だったかもしれないんですけど、なんかね、行かれちまいましたね。うわ、最悪だ。あんま最悪とかね、動画内で言いたくもないんですけど。あ、でもいい。いや、ワンチャンなんかありそう。ここで、ポイズン使った、まあ、血縁ムートから入られるから行くしかないっすよね。引っ張って、アイウィズ引っ張ってワンチャン？トルネカ来る。ヒースピで回復して。ワンチャン？いや、気合のワンチャンがないですね。いや、グッドゲームですね。いや、マジか。ちょっと悔しいな。さすがに。なんで俺が負けたんだ、これ。なんか、まあ、さっきの試合はね、よく覚えてないんですけど。今の試合も、勝ったよな、俺みたいな。ちょっとやられたんでやり返すんですけど。勝ったよな、俺みたいな感じで負けたんで、ちょっと悔しいですね。はい。ってなわけで、さすがに2連敗痛いけど、まあ、2回ともスケラでしたね。まあ、なので、まあ、ちょっとやっぱスケラの気がきついのかもしれないですね。まあ、なので、しっかりこう、相手が攻めてきた瞬間にこう攻め返すとか、そういう感じで、守る、防衛ってなってると結構ね、行かれちゃうかもしれませんと。まあ、いうわけで、ぜひね、この高回転ロイね、まあ、使いやすさはね、非常に高いと思うので、ぜひ使ってみてください。というわけで、終わります。よければ、チャンネル登録、高評価、コメント等もよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。